追放された天才が日本に残したものとは。江戸時代、日本に西洋の科学や医学を伝えた一人の男がいた。その名はシーボルト。彼は鳴滝塾を開き、医学、博物学、地理学など多くの学問を日本に持ち込んだ。けれどある日、国家機密である日本地図を持ち出そうとしたことで国外追放となってしまう。だが彼の知識は日本にしっかりと根付いていた。門下生たちは後に医師、学者、政治家となり、日本の近代化を支える原動力に。さらに彼の娘楠本稲は日本初の女医としても名を残す。つまり追放された地の伝道者は未来の日本に種をまいていたのです。あなたはこの功績をどう思いますか？ぜひコメントで教えてください。